これは何ですか？これは新聞です。新聞。今日は4月23日です。今日の新聞。そっちの新聞は？あ、昨日の新聞ですね。今日は4月23日です。どれが今日の新聞ですか？これが今日の新聞です。どれが昨日の新聞ですか？これが昨日の新聞です。どれがおとといの新聞ですか？これがおとといの新聞です。ただいま。おかえり。いい匂いですね。今日のご飯は何ですか？何でしょう？昨日は魚でした。今日は肉ですか？豚と生姜といえば？生姜焼きですか？正解。今日のご飯は生姜焼きです。今日のまとめ。今日は4月23日です。今日の新聞。どれが昨日の新聞ですか？これが昨日の新聞です。どれがおとといの新聞ですか？これがおとといの新聞です。今日のご飯は何ですか？今日のご飯は生姜焼きです。今日はここまで。またね。